10年の時を経て舞い降りた6日げ落とした歌侍。やがて死にゆく者ならば咲かせてみせよう歌桜。戦じゃ拙者たちこそが参勤交代でござるぞ。なんだお主ら、殿を表にしてなぜか図が高いでござる。なんてことだ。お主ら、こうなったら仕方あるまい。行くでござる。シャキーおのれ切り捨てごめん。聞こえなんということだ。なぜ聞かぬの。なんということだ。本来ならこうなるべきでござろう。仕方見ておれ。おのれ切り捨てごめん。はは表を上げる。本来こうなるべきでござろう。お主らいいか。べきでござるよ。さあそれでは行くでござる。もう一回行くでござる。おのれ切り捨てごめん。まだだよ。まだだよ。まだ表は出たよ。行くでござるよ。表を上げる。まだ後ろの方で表を上げたことも。何偽物が偽物じゃ。姿ないでござる。もう一度行くでござるよ。最後でござる。おのれ切り捨てごめん。良き眺めだの。いい眺めでござる。行くでござる。表を上げる。飛び出てくる。向かったなー。またつまらぬものを切ってしまった。皆の者ご機嫌うるわしゅう。拙者たち参勤交代にございまする。全国を参勤交代することを通して日本の皆の者を歌で元気にする参勤交代にござりまする。どうかよろしくお願いいたしまする。いやはや殿、拙者たち幕府が大政奉還を果たし江戸の世が終わってもこうして古き友の元に戻ってくることができ、まあこと嬉しきことでござるな。そうでござるな。今宵は皆の者との再会を祝い、
宴じゃのそうじゃの。ドタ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 ガラガラガラブー何や昨夜さんにございます今、宴という言葉を聞きつけたかもしれん。ならば早速準備に取り掛かなくてはなりますまい。しかしこれだけの者たちを招待するのに必要な食料が城にあるでござるか。それなら心配いらないでゴンス。何。ほら、聞こえてきたでゴンス。我が城へ年貢を運ぶあの声が。ひっふみどんどん食料が揃ってくるでゴンスよ。そうやって引き伸ばしてばかりでいつまでたっても収めないそろ心を癒してる君は変わらってこんなに思い出だね。とても一人じゃ運べないしそろくらまれファラウェイファラウェイこのままで全部君に届ける全部全部 for you 収めたら君に届けこのままで全部君に届ける全部君に届け僕ら今日から同じカレンダーかかるプレッシャー愛されんだ僕が感じるなフライパー自分で飛び働けば違っちまえば愛は死んだ理解と前はされさって孤独孤独超えるより日々言葉緑ゆくね全部君に届ける全部全部 for you 収めたら君に届けこのままで全部君に届ける全部全部 for you 収めたら君に届けSing a song in English. Let me make it for you. It's the E that I go with. Let me make it for you. It's the N-E-N-G-U. Let me make it for you. 食料が揃っておりますよ。君に届け。さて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 、食料も揃ったところで宴の始まりじゃのう。そうじゃのう。あ、このように楽しき宴の前で今日決まりは、ここは一つお主の舞で盛り上げてくれるのか。はい、わかった。殿の頼みとあらばこの狂気マンマンピーを招集いたします。ヒックピッさあ皆の者前に踊るでござるよ。さあ皆の者盛り上がっていくでござるよ。多分本当の未来なんて知りたくないとあなたは言う。曖昧な世間なんて路上の愛ばかり。笑う人生で自分なんて向かいなさいとあなたは言う。いっぱいの種をまいて骨だけばかり。辛いよと釣りの雨降らし海を舞うたいめげめげの世界。真っ白小さな小さな小さな真夜中の森を抜けてたどれば自由の道。
たとえ君が釣れなくても永遠の夏のメロディー星よ砂よ神だ星よ永遠の恋のメロディーよ歌がさえだけ楽しめ苦しゅうないぞ。いやおかげはまっこと楽しきものじゃのう。そのかおっと、もうこんな時間でござるか。そろそろこの宴はお開きでござるな。それでは皆の者これにて一見ラー10年ぶりに吸う外の空気はたまりませんね。では早速、姫たちがお主さては今日決まりではござらんな。おや、これは現在のお殿様でござりますね。申し遅れました。私10年前に封印されし魔物にござります。以後お主領域を10年の封印が解け、この体を借りこの現世に舞い戻ってきた次第にございます。なんとかして姫たちを取り戻さなくては。何がおかしいのだ。申し訳ありません。あなたたちがあまりにも無知なもので私吹き出してしまいました。あなたたち知っていますか。私の知能指数は4億8000万1。さあ、私の計算に正しければあなたたちが私に勝つ確率は 0.0002% 以下。諦めなさい。このような時に拙者たちを助けてくれる者はおるのか。取ったガラガラ何やつ。とんかつ落ちてくれるよ。全く使い物にならんやつが来た。思ったより受けて悔しいでござる。もう拙者が来たからにはもう安心じゃ。拙者の唱える念仏でこのままなんて一発でござるよ。念仏、そのような非科学的なもので私を倒すことができる。もうそんなものやってみないとわからんけんの。行くよ、みんな行くよ。心動脈曲半4本病症状結果薬量第3。聞いてるよ、音声。拙者は一体何を。マジで聞いたのマジで。殿、今のちょっと私の中でさせませんよ。やはり拙者だけの力ではこの魔物を完全に打ち払うことはできぬ。皆の者、最後に力を貸してくれ専門あなた知っていますか。私があなたに勝つ確率は 99.998%。その行動を打ち抜いて無敵に楽々なせんの君のまで
印の二輪車転が悪霊退散 ICBM 環状線を走り抜けて東欧戦争なんのその少年少女戦国武装浮世のまんまに戦国桜より紛れ君の声も届かないよ宴鋼のりその弾道台で見下ろして三千世界心の闇嘆く歌も聞こえないよ遥かから立つその光線中で打ち抜いて今のうちでござる。皆の者の念仏ボロボロ。戦車の中にいる悪霊ボロボロ。取り払ってくだされ。その少年少女戦国武装浮世の合間に千本桜夜に紛れ君の声も届かないよここは宴鋼のりその弾道台を飛び降りて千本桜夜に紛れ君が歌い僕は踊るここは宴光線中を打ちまくったしとめて活動第三イエーイあと10年だ。10年後にまたここに戻る。一見落着